そんな雑貨店。さあ、今週も始まりました。そんな雑貨店。この番組は雑貨店店長の私和田が日常生活で気になったことをちょっぴりざっくり掘り下げて、お店に遊びに来ている常連の下平さんが、と言って帰っていくという番組です。お送りいたしますのは和田と下平です。いらっしゃいませ、下平さん。はーい、毎度どうも。ごちそうさまでした。はい、ごちそうさまでした。何が、以前、はい、私横浜のホテルニューグランドさんにお邪魔して、うん、はい、ね、ドリアとか、うん、あ、ナポリタンとか、またドリア食べに来た。そんなわけないじゃないですか、下平さんを置いて。僕そんなことしない、信じて僕のこと。以前食べてきましたよと。それもね、はい、食べ物について調べているときに、うんうん、シーフードドリアとかナポリタンとかね、うん、それからプリンアラモードっていうのが、はい、ホテルニューグランドさんが発祥なんですよ、なんてことを僕も初めて知って、うん、じゃあ食べてみたいなと思って行ってみたらね、はい、これプライベートで行ったんですよ、はい、それ本当に美味しくて、うん、じゃあこんな美味しいもの作ってる人、そしてホテルのね、まあ、サービスもとっても良かったんです、はい、まあ、僕はそこ泊まってはいないんですけども、うんうんうん、ザ・カフェっていうね、はい、カフェでいただいたら、スタッフの方々もね、うん、とってもこう気さくでいい方々でね、うん、ああこういったサービス提供するってどんな人たちなんだろう、どんな人が作ってるんだろうと思ってお話を伺えればっていう風にして、はい、うん、スタッフの方に名刺をお渡ししたりしてね、はいはい、そしたらすぐにねメールをいただいて、うん、トントン拍子で話が進んで、うん、じゃあドリアナポリタン、それからプリンアラモードをご用意しますので、はいはい、うん、食べながらどうですかなんて言ってね行ってきた。以前ですよこれはね。そう、で思い返すもまあまあまあ、それ以前です。もう、まあまあまあ、もうね、時が経ったことをね、いつまでも良くない。下平さん、小さい人間が、うん、ちょ、反省ですよ。ダメ、成長していこう。人ってね、日々成長する、うん、もちろんつまずくこともある、うん、後ろに下がることもある、でも、はい、前に進んでいこう。そうでしょ、ね、うん、まあ、そうですね。でその時に、はい、総料理長の宇佐上さん、うん、それから広報の横山さん、うん、お二人にお付き合いいただいて、はい、ね、運ばれてくる料理を僕はただただむさぼり食って、うん、ね、じゃあ二人でご勘談くださいなんていう、ただただ、まあ、確かにそうめえなって言うなら、僕ちょっと食べてるの忙しいんで、二人説明お願いしますねなんていう、うん、無茶ぶりしてましたよね。そんな乱暴だね。番組はない。でもね、あれで聞いてね、リスナーの方々が本当に美味しそうだと。いっぱいね、いらっしゃったらしいんですよ。いやー、それは良かったですって。でも新しいね、この、なんだろう、ポッドキャスト界にね、新風を吹き込んだというか、うん、衝撃がね、走ったと思うの。ただただね、パーソナリティがうめえうめえって言って食ってて、作った本人が解説をしてるっていう。そうね、新しい手法かもしれない。これはね、ポッドキャスト、音声メディア業界ね、激震が走りましたよね。説明しないのね。ね、それ以来ね、広報の横山さんはね、はい、そんな雑貨店をね、報道番組だと勘違いじゃない。勘違い、ね。報道番組として認めてくださって、認めてくださったんですよ。はいはい、ね、あ、なるほど。断るごとにね、こんなのがあります、うん、あんなのがありますっていうメールをくださっていて、はい、うんうん、でですね、まあその、またね、ホテルのサイトとかをまたそういった折に見たりすると、はいはい、またいいものやってるんですね。ほう、ホテルといえばね、うん、喫茶スペースがあるわけですよ、はいはいはい、ね、でホテルの喫茶スペースといえば、うん、アフタヌーンティーなわけですよ。ご存知、下平さん、あるアフタヌーンティーっていうのはね、スコーンとかね、うん、ケーキとかそれスイーツが3段くらいのお皿に分かれてね、はい、なんていうんですかね、アフタヌーンティーのお皿を乗っける鳥かごみたいなやつ、鳥かご、そうね、またそういう例えをする。お皿が3段にね、うんうん、乗っかる金属のそういったフレームがあって、はい、うんうん、そこにちまちまちまって乗っかっていて、それを紅茶いただきながら食べるっていうね、はい、うんうん、そういうのがあったもんですから、これは今度これじゃないかななんて思って行ってみたんですね、はい、またね、
候補の横山さんにお付き合いいただいて、うん、もしかして、春のアフタヌーンティーセットっていうのをですね、は出していただいて、これどういうもんなんですかなんつってね、は、またですね、これ横山さん作ってるわけではないですからね、もちろん。あ、はい、そうですね。横山さんは広報ですからね。そう、宇佐上さんが作ってるわけでもないんですよ。ん？スイーツはまた別の部門がありまして。あ、そういえばなんかそんなこと言ってましたね。そう、それをですね、作っていただいた方にもですね、なんだったらって言ったらね、来ていただいて。え？まだ下平さんのお手元にパソコンなりスマホなりございます？もちろん収録してますから今目の前にありますけど。じゃあですね、この春のアフタヌーンティーセットをちょっと検索していただいて、ホテルニューグランドさんの、はいはい、ご覧いただいて、これまたね、春アフなんてね、横山さんたちはね略して言うんですよ、ニューグランド、うん、でここから行って、あったあった、ん？なんかすっげえ可愛いんですけど、これ可愛いでしょ、かわいい、かわいい、綺麗、春ですからね。なんだこの2段目のやつ、真ん中にですね、桜の木を模したチョコレートが、かわいい、ありまして、で周りにいろいろね、マカロンとかが取り巻いてるでしょ、うん、あるある、それはですね、お菓子たちがお花見をしてるっていうイメージなんですね。ああ、だからこう取り囲んで、そうなんです、うん、そうなんですじゃなくて、それをですね、うん、作った方と広報の方の解説付きでいただいてまいりまして、また贅沢なことして、というわけで今回はその様子を皆さんにもお聞きいただければ、先に映像見ちゃった、想像できるじゃん、よかったよかった、鮮明に、あ、まだこれ食べてんだな、あれ食べてんだな、できますね、よかったよかった、安心安心。さあ、それでは今週もそろそろ始めてまいりましょう。今週もそんな雑貨店へいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。そんな雑貨店。雑貨店リスナーの皆さん、こんにちは。店長の和田でございます。本日私はまたしても横浜にありますホテルニューグランドさんにお邪魔いたしまして、今日はですね、ザ・カフェの方ではなくて本館のロビー突き当たりにありますラ・テラスさんにお邪魔いたしました。そこでまたしても広報の横山さんにお越しいただきまして、お話を伺おうと思ってるんですね。横山さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。どうしました横山さん、半笑いですけれども大丈夫ですか？今日はですね、アフタヌーンティーセットのお話を伺えるということで、私喜びさんでやってきたわけなんですけれども、はい、あ、大丈夫ですか？半笑いですけれども大丈夫です大丈夫です、まあ、ダメなんでしょうね、僕がこのテンションでやっても気取ってね、やろうと思ったんですよ。だってこの場所が素敵なところでね、横山さん。そうですね、中庭が望める店舗になってるんですけれども、ヨーロッパから買い付けてきました、本物の噴水が。ヨーロッパからわざわざ。そうなんです、1992年に作った中庭なんですけれども、はい、中央にですね、はい、見えますかね、和田さんの位置からご覧いただけるかと思うんですけれども、はい、噴水の上に天使がいるんです。います、います、はい、大きな魚を抱えたラファエルという旧約聖書に出てくる三大天使の一人で、はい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 、薬剤の天使とも言われてるんですけど、人々を癒すと言われておりまして、はい、ホテルですので、はい、旅人を癒すためにいる天使が住んでいる中庭でございます。もうどこまで気遣ってるんですか横山さんはじめとしてスタッフの皆さんね、はい、もうお仕事でもちろんお仕事なんですよ、でもお客さん癒すとかお客さんもてなすのが大好きで楽しくってしょうがないってのは僕すごく感じるんですよ。ありがとうございます。それ調度品までそうやってやってるんですか、はい、今ねお庭が見えていてとっても素敵で、日差しも今日よくってね。そうなんです、お天気よくてよかったです。そんなところを見ながらもうリスナーの皆さん、僕の目の前にはですね、すでにアフ
スターヌーンティーセットが来てるんですね、はい、しかもこれは何ですか、普段はラテラスさんは、はい、まあ、通年、はい、年中通じてアフタヌーンティーセットっていうのをご提供なさってるそうなんですが、はい、今僕の目の前にあるのは、はい、こちらは春限定の春のアフタヌーンティーセットでございます。春のアフタヌーンティーセット、はい、これがまたねピンクとかね爽やかな緑とかがとっても使われててね可愛らしいんですよ。見せられなくて残念っていうか、まあ、まあ自慢ですけれどもとっても美味しそうなんですよ。ちょっと下からご紹介していただいてもいいですか、何が載ってるのか。はい、こちら一番下の段には、はい、セイボリーと言われる、はい、まあ、いわばしょっぱ系と言いますかね、はい、サンドイッチを主役としたそういったものにスコーンを添えてあります、はい、で中段上段はそれぞれスイーツが載っておりますので、はい、後ほど詳しくご説明させていただければと思うんですが、はい、今回春のアフタヌーンティーセットということで、はい、桜、抹茶、いちご、旬のものを駆使して使っているんですけど、ご注目いただきたいのが真ん中の中段でございまして、はい、チョコレートで作った桜の木の周りにスイーツたちがお花見をするように囲っているんですね。はい、すげえ細かい、はい、すげえ細かい格好してる。そうなんです、このチョコレートも手作りですね。声ひっくり返って、とっても細かい加工がされていてもう戻れないですね。もう興奮しちゃってますもん。はい、ちっちゃいマカロンとかね、そういうのが桜の木を囲んでるんですね。そうなんです、本当にリスナーさんの方々にもぜひ本当は見ていただきたいぐらいなんですが、一つずつしっかり手作りをしてご用意しているアイテムばかりでございます。はい、これまた手が込んでて、上は何ですかこれ、クレアって言っていいの。そうですね、へえ、このあたりの細かい説明は後ほど、ええ、なんと、はい、後ほどしていただけると。そうですね、これアフタヌーンティーって、はい、あんまり僕馴染みがないっていうか、まあ、ほとんど馴染みがないんですけど。そうですね、ちょっと私今スタートからちょっとニコニコしてしまうのは、はい、やっぱりこの男性の方がお一人でお召し上がりいただくというのがあまりお見受けがないアイテムなので、ちょっと和田さんの目の前に一台あるのがちょっとこう、絵面がおかしいですか。いや、そんなことないんですけど、僕甘いもん大好きですよ。でもちろん男性の方とよくデートでね、女性の方がお召し上がりになっている方もいますし、どちらかというと女性同士で楽しく会話と可愛いスイーツたちをこうめでるようなアイテムなんですが、はいはい、最近はスイーツ男子なんてね言葉もございますので、男性お一人の方も実は徐々にお見受けするようになっております。そしたら元祖スイーツ男子ですよ。昔から甘いもの大好きですもん。よかったです、はい、だってパティシエの方とかって男性の方も多いじゃないですか。そうですね、男だってね甘いもの好きで堂々と来たらいいんですよ。ましてやこの顔、誰が見たって可愛いもの、はい、和田さんはよくお召し上がりになりますか、甘いもの。アフタヌーンティーセット、いいえ、これポッチも分かりません。じゃあちょっぴりだけどういう風に食べたらいいかっていうのを、はい、少しだけちょっとご指南させていただければ、はい、食べ方ってものがあるんですか。そうですね、ホテルニューグランドは基本的にはもうお客様にご自由にお召し上がりいただきたいので、うんうんうん、特に順番を設けていたり、マナーを設けていたりっていうことはしていないんですけれども、うんうん、アフタヌーンティーセットをより楽しむためにはどういう風に食べたらいいかなっていうのは少しだけお話しさせていただいてもいいかなと思ってます。あ、お願いします。はい、一応イギリス発祥の、はい、ものなんですけれども、はい、基本的には下にサンドイッチ、真ん中にスコーン、一番上にペストリーっていうものが多いんですけれども、うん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 、大体皆様こう下から順にお召し上がりいただく方が多いかなと思います。最初にサンドイッチを食べて最後に甘いものということが多いんですけれども、これ行ったり来たりしてもいいんですか。あ、そうなんですよ。で結局私もそうなんですけど、甘いもの食べた後ちょっと箸休め的にしょっぱいもの食べたくなったりするので、はい、個人的には行ったり来たりはありだと思うんですけれども、はい、よく言うマナーとしては一応下から順に、全体の流れとしては下から行けばいいと。あとお皿こう綺麗に3段並んでるんですが、うんうん、お皿を下ろしたりせずに、1アイテムごと添えられたお皿に移してお召し上がりいただくというのが良しとされております。
いやしょっぱいのもあって甘いのもあるでしょ、はい、これしょっぱい甘いしょっぱい甘いって危険なパターンじゃないですか。あのループです、無限ループです。そうなんですよね、はい、やめられなくなっちゃうの。はい、そうですね。でお飲み物もラインナップから、はいはい、あのご自由にお飲み会をしていただけますので。ラインナップ、はい、こちらでございます。こちらにありますね、メニューが、はいはい、ホテルニューグランドではまずあのファーストティーといいまして、はい、1杯目はこちらのシーズンのアフタヌーンティーに合った1杯目をあのお客様が次のお飲み物をお選びいただいている間にお飲みいただけるように、はい、ご着席後1杯目はもうフリーで出させていただいております。で2杯目からはご自由にあのダージリン、アッサム、ディンブラウバ、アールグレイ、いろいろ揃えてますので、お飲み会していただいて良いかと思います。わそれとっても助かります、はい、あのもちろんコーヒーもございますし、あの、ね、分かんないんですよ、あの甘いもの僕も好きですし、好きな人いっぱいいると思うんですけども、はい、どれが合うのかしらとか、はい、何がいいんだろうって、しかもメニューいっぱいあるじゃないですか、はい、でもあっちの方が良かったのかなとかってね、後から、ね、思ったりするんですね。なのでこちらの方で1杯目はもうセレクトしたものをまずお飲みいただくんですけれども、はい、あのこちらのラテラスは、はい、紅茶の美味しい店認定を受けておりまして、はい、色や香り、はい、あのそういった味わい抽出こだわった状態で、葉っぱごとに抽出時間を変えてベストな状態でお客様にお出しをしておりますので。そうなんだ、はい、なのであのポットサービスはあの基本としておらず、基本カップサービスでお出しをして、はい、お客様からリクエストがあればポットでお出しするようにしておりますので。そこまでこだわって紅茶、それは日本紅茶の会公認なんでしょ。あ、はい、日本紅茶の会っていうのがあって、美味しい紅茶の店認定店、はい、そりゃ僕もね紅茶も好きなんです。あ、よかったです。え、普通はポットサービスって言っても、はい、そのまま自分でついて飲んでくれっていう、はい、それじゃないんですね。そうなんです。なのであの実は私コーヒー派なんですけれども、はい、あのこのテラスであのティーアドバイザーがおりまして。ティーアドバイザー、はい、あの彼女がですねすごく紅茶にこだわりを持ってお客様に提供してるんですけれども、飲みましたらもうすごく美味しくって、はい、私もあの割とティー派にちょっと今寄せられてる感じです。はい、あね、私事ですけれども僕ね日本茶緑茶好きなんですよ、はい、まあ、ちっちゃい頃からお茶飲んでまして、でまあまあまあ存在に適当に入れるんですね。お茶やっぱドーンって入れて、お湯ドーンって入れて、でこの間ね足柄の方に行ってきまして、でお茶屋さんでこういう風にして入れるといいんですよってことをまあどっかで聞いてるとは思うんですね。でも改めて聞いたんですよ。でカップに入れてからそれを急須に入れて、で時間経ってからこうやって入れると、おいしいの。自分で入れても、自分で入れてもそうやってやると味が変わるぐらいなんだな。なのであの今日今もうご用意しているこの1杯目は、はい、ホテルニューグランドのオリジナルブレンドティーなんですけれども、はい、セイロン紅茶をベースに、はい、あのシャンパンやチェリーの香りを加えて、はい、マリーゴールドやコーンフラワーのハーブをブレンドして、はい、すごくこう華やかな香りのものですね、はい、春を迎えたその華やかさにふさわしいということで、はい、今回こちらを1杯目にセレクトさせていただきました。ちょっともう口つけていいですか。どうぞ。いただきます。はい、香りもぜひご一緒にお楽しみください。美味しい。あと、とても華やかな味がありまして。そうなんです。ダメだ、もう戻れないわ。美味しいわ。ホテルの90周年を記念して、はい、あのオリジナルで作ったものなんですけれども、はい、一応今年の春夏頃までにはあの販売ができればいいかなということで、はい、準備も進めているので。この茶葉を。そうなんです。ちょっとまだあの企画段階で発売日などがオフィシャルにお伝えできないんですけれども、はい、これを実際ご自宅でお楽しみいただけるように、はい、ティーパックタイプで、はい、あの通販サイトやホテルのショップの方で販売をする予定もございますので。多分大丈夫だと思うんですけど、はい、あの大人気になったりすると売り切れちゃう可能性だってあるじゃないですか。だから、雑貨店リスナーの皆さん、あのもちろん販売日なんか僕分かりませんけども、発売日なんて、あの今からですね待機しておいた方がいいですよ。これね、シャンパンとかチェリーの香りを加えてマリーゴールドね、そんな分かるのかなと思って僕は今口をつけたんですよ。いや、一個一個がどれだってことは僕には分かんないですよ。でもね、口の中に入れると華やかってのはすごく分かる。そうなんです。もう広がる感じする香りがふわーって。
この紅茶の香りもそうですし、はい、先ほどあのこの3段のティースタンドに乗ってきたアフタヌーンティーセットも、はい、これもすごく香りを感じていただけたかと思うんですけど、運ばれてきた瞬間にね、はい、香るんですよ。そうなんです、スイーツも香るんですよね。スイーツって香らないですよ普通。香るんですよ。これ香りますね。いやこれも手つけてっていいですか。そうですね、じゃあちょっとご紹介も、はい、あの僕あの例によって例のごとく食べ始めたらもう喋りませんのでその間ですね横山さん一人でつないでいただくわけにもいかず、はい、本日はですね、はい、もうこちらもうアフタヌーンティーセットなんてね一つもこれ分かりませんから、だったらあの作ってる本人に話を聞いちゃったら一番早いだろうということで、いらしていただいたんですよね、はい、ご紹介までお願いしちゃっていいですか横山さん、はい、かしこまりました。ホテルニューグランドのエグゼクティブペストリーシェフの後藤でございます。よろしくお願いします。後藤さんよろしくお願い、ありがとうございます。とんでもございません。本当にねぶしつけなお願いだと思うんですよ。ええ、もう全然。作ったご本人に話を聞いたら一番早いだろうっていうこんな乱暴な番組に、はい、これもね気軽に付き合っていただけるのはねホテルニューグランドさんならではだと思うんです。ありがとうございます。よろしくお願いします。じゃあもう僕早速、はい、召し上がってみてください。手を抜いて、はい、いただきますので。ありがとうございます。すいません。はい、お皿に取っていくんですね。そうですね。じゃあどっから行ったらいいですかね後藤さん。一番下、まあ、ルールね先ほどのルールを申し上げましたけれども、はい、もう目に留まったところからのものでは召し上がっていただくから、はい、目に留まったところからでいいんですか本当に。はい、いいです。やろう、あんな番順番で食い上がってって言いませんか後から。大丈夫です。ザックバランに行きますよ、はい、僕、はい、もちろんです。じゃあ、はい、スコーンから。スコーンは、はい、あの手で取っていただいて大丈夫です。で手で割っていただいて、はい、添えられたこのクロテッドクリームとジャムと、はい、今回春のアフタヌーンティーセットは、はい、あの、はい、これ何クリームって言いました今。クロテッドクリーム、ね、クロテッドクリーム、クロテッドクリームって後藤さん何ですか。まあ、生クリームをもうバター状に戻したものの上積みを使ったものっていう、上積みだけを使ったものを、美味しいところだけを使ったものをクロテッドにするんですけども、はい、あの味わいがちょっとバターっぽい味わいになりますかね。じゃあ割りますよ、はい、あったかい、あ割りました。あなんかもう綺麗だ、はい、あの今回スコーンは2種類、プレーンと抹茶をご用意してまして、はいはい、抹茶はこちらのクロテッドとこちらの、はい、あずきですね。小豆ですね、はい、小豆をたっぷりとつけて、これ使いますか。そうですね、これ使う、こちらを使いください。もう、ね、何を使えばいいかすら分かりませんからね。皆さんあの店長が皆さんに代わって先に恥をかいておきますから安心して来ていただいて、じゃあこのクロテッドクリームをたっぷりとつけていただきます、はい、もうね僕の語彙力がなくて大変申し訳ないです。美味しいではなくてうまいです。うまいです。ありがとうございます、ね、気取ってやろうと思ったんですよ、はい、正直言うとこんな素敵なね春のアフタヌーンティーセットなんて名前、うん、素敵な名前がついていてこんな素敵な見た目でとても美味しいですねなんていういい声でやろうと思って、うん、無理ですこれ。あの皆さんは気取っていただいて結構ですけども店長無理です。これはうわ美味しいよ。あとこちらの小豆も、小豆もですか。はい、つけていただいて、これ一緒につけるといいですよ。こう、これもこれもつけて食べてみてください、ね、ブレンドしていいんですね、はい、そうですもちろんね。小豆をどうぞあのご判断くださいお願いします。スコーンは、はい、あの割とこうパサパサしてるイメージの方多いと思うんですけど、はい、ニューグランドの方は割と、ね、そうですねちょっとしっとりしたような感じにしてます、はい、なのであんまりこう崩れないといいますか、うんうんうん、おすすめこの小豆とクロテッドクリーム混ぜるのおすすめです、はい、なあ美味しい、まあ、あんバターのイメージですね。そうですね、はい、あのこれ生クリームとあんを混ぜるあの小倉トーストとか流行ったじゃないですか、はいはいはい、でも確かにね食べると合うし美味しいんですよ、うん、でニューグランドはこうアフタヌーンティーセットすごいクロテッドクリームを結構たっぷりとご提供するので、はいはい、お好きな方がすごく多いんですけどこのたっぷりつけて食べていただくので、うんうーん普通の番組だとですねこれ宇佐上さんにも申し上げたんですけども一
一口軽く口に入れて喋れる状態で番組って進むんですよ、はい、そんな遠慮はできませんよもうこうなったらだってこれね遠慮して食べるともったいないですよ、うん、ガンガン食べたらいいと思う、はい、そうですアイテムいっぱい載ってますので、はい、うん、間違ってたらもう本当に言ってください。この味が凝縮されているこの何ですか、スコーンですか、スコーンですか、スコーンですね、はい、な高校生騙されてこないですよ、うん、この味が凝縮されてるんですか、はい、でそれで食べて紅茶飲むと紅茶の方が味がふわーって開くんですよ香りが、うん、だからねさっきのしょっぱい甘いしょっぱい甘いで無限ループって言いましたけども、うん、こっちは味がギュッ香りがふわっ味がギュッ香りがふわっていう、うん、その繰り返しだからねまあ美味しい、まあ美味しい、なんかスコーンだけ買って帰りたいっていう、ね、うん、方も多いんですけど、うん、ちょっとあいにくそういったことがまだできていないんですけど、うん、いつかやりたいですね、いつかやりたいですね、うん、お客さんの声にすごくニューグランドさん答えてくれるし、それをとても喜んでくれるホテルさんだとも思うので、皆さんの声が大きければなるかもしれませんよそうですね、じゃあこっちのスコーンもいってみようかな、はい、これは何のスコーンですか、これはプレーンですね、プレーン、はい、いわゆる普通のってやつ、このセットで、うん、そうですね、よいしょ、これもクロテッドと今度はイチゴで、クロテッドとイチゴで、はい、イチゴか、うちのあの若いシェフたちに今スコーンをいろいろ作っていただいたりとかして、最終的なジャッジするのは私がするんですけど、もうその抹茶のスコーンにしかり、他でもいろんな種類のスコーンを今実践してこうお出ししているところなんですけども、まあなかなか美味しいのができてきちゃうんで、もう横山さんにもいつも美味しい美味しいって言ってくれてもらってます横山さん試食代わりやってますよ、そうなんです、はい、新しい新商品が出るときに、はい、私はあの広報という立場をちょっとね、はい、利用しまして、最大限に利用させてもらって、はい、やっぱり美味しさは食べた方じゃないと伝わらないと思いますので、しっかり味見をさせていただいて広報してます、はい、いや確かにこのプレーンのスコーンはですね、はい、スコーン自体は甘みは強くないと思うんですよ、だからいちごジャムの甘さがすごく引き立って、ああ美味しい、横山さん、はい、食券乱用していませんかこれだって試食だって食べるんでしょ、そうなんですよ、うん、ですね、いつも試食あのルンルンしながら向かってます一般人代表でよければ僕いくらでも来ますのでじゃあお客様にね、すぐ呼んでいただければ、ね、お出しする前にね、お出しする前に、もう美味しい、もうなんか NC 出すことあんまりないんですけど、ないでしょう、はい、でももっとこうしたらとか、私これが好きとか好き嫌いとかっていうのは出るかもしれないですね、うんうん、結構あの、うん、リクエストを入れるのは割と見た目の時とかあります、ね、うんうん、見た目に関してはここはもう少しこうなった方が女性はときめくんじゃないかなとかっていう、うん、そういった視点は持たせていただいてるんですけど、あ、ときめくはねいいキーワードだと思います、うん、やっぱりこれ運ばれてきて見た時ときめきましたもん、はい、あ、よかった、和田さんもときめいてくださったみたい男性でもときめきますよ、だってこんな可愛いの、でサンドイッチももらっちゃおう、はい、どうぞ、こちらはセイボリーはホテルニューグランド のルー・ノルマンディというフレンチのレストランがあるんですけれども、そちら のフレンチのシェフが五島のスイーツにインスピレーションを受けて、はい、お作りをしているものなんですが、はい、こちらの本日春のアフタヌーンティーセットについているものは、はい、自家製のライ麦パンに、はい、ホテルでもちろん手作りしたのポテトサラダが入ってま てます、なスモークチキンとポテトサラダがライ麦パンにサンドされておりまして、ぜひちょっとお召し上がりください、ただの、ね、サンドイッチと思うでしょ、違う、ちゃんと、ね、装飾されてるんですよ、まあ、どんな装飾がされてるかは言わないけれどもおいしそう、いただきます、はい、うーん、あ、すごい、何の香りだ、ポテトサラダの香りですかね、これもね食べると香りが本当ですか、広がる、ちなみにポテトサラダに使っているマヨネーズは、はい、手作りのマヨネーズなんです、はい、はい、またこちらで、はい、いや先ほどのお話でね、このアフタヌーンティーセットを後藤さんお一人で作ってるんじゃなくて、他の部門のシェフの方、そうですね、フレンチのシェフです、ね、インスパイアされて作った、はい、そのスコーンとかこっちの方は、はい、最後の下のサボイサボセイボリーセイボリー、はい、セイボリーですか、一番下の皿は、はい、いや、それ聞いてはすごいな、やっぱりプロの世界って思いました、
あんなうまいもん作ってんだったら俺からはこんなもん出せるよって言って、うん、あるいはこれがあった方がいいんじゃないっていう、うん、そういうことやってらっしゃるんですね。そうですね、あの春のスイーツに合わせたものをセイボリーとしてうち の, そのシェフの方が作っていただいて、うんうんうん、で物の見事にこうマッチしていくっていうのが、うん、このニューグランドスタイルというか、うん、確かに、まあ、しょっぱいって別に塩辛いわけではないですよ、うん、でもちゃんと、まあ、締まった味がここのセイボリーっていうところではしますね。うん、あー、おいしい。皆さんね来た方がいい本当に。お客様がねこう口に入れるものは極力手作りでっていうのが、うん、ホテルの開業時から の,、うん、あのシェフの精神的な考え方なので、うん、あのなんでしょうね、ドレッシングもねマヨネーズも手作りで、うん、マリライスも手作りなので、うん、やっぱりこうそういった手作りの味っていうのはお客様に届くんだなっていうのがすごく実感しますね、うん、ちょっと自由に食べていいって話なんで、はい、真ん中の段行ってみようかな。甘い、はい、甘い方もいきましょう。マカロン、マカロンはこれは手でいっちゃっていいんですか。いっちゃってください。手で、はい、マカロンはですねまた緑のマカロン中に桜色のクリームが挟まってますね。中は今度イチゴのクリームを挟んでいます。イチゴですか、はい、へ色味のピンク色にちょっとしたかったのでこうちょっとイチゴで、まあ、わざわざお皿までありがとうございます、うん、じゃあマカロンこれ一口でいっちゃってもいいですか。いっちゃってもいいです。一口サイズですもんね。男だったら一口で。そうですね、うん横山さんと目を見合わせてめんこりにしちゃいましたけどマカロンって下手なとこ行くとしつこいんですよ、はい、口の中でいちごのクリームと相まってしつこさはないですね。ないですね。でも甘さがちょうどちゃんとしてる。おいしい。もうマカロンは僕が最初作り始めた頃にもう何百回って失敗したものだったんですよ。でようやくたどり着いたそのマカロンの外側の皮というんですけど、そこをちょっと作って、で今ニューグランドの若い子たちにそのマカロンをゼロから教えて作っていただいてるっていうのが今の現状で、はい、これはもう各アフタヌーンティーの時には必ずマカロンは入れようっていう話で、今マカロンはいろんな種類で作らせてもらってますね。何百回もトライアルしてやりましたね。あの膨らみが違かったりとか、あとは何しろ硬さだったりとか、うんうんうん、もうその失敗をずっと繰り返して、あと温度調節とかも、うんうんうん、もう本当一度の差で、一度で一度の差とか、あとは10秒5秒の差でその焼き上がりがガラッと変わってきちゃうので。そんなに違うんですか、はい、でそれをようやくたどり着いたところで今お出ししているので、若い子たちももう宿泊しながらやってますね。そのおかげでね、今噛んだらば外側の皮には確かにサクッと歯が入っていくんですよ、はい、中がしっとりしてて、 でそれが連続的に口の中で潰れていくっていうすごい楽しい食感が味わえます、うん、はい、うわ楽しい。他もいっちゃおっかな、はい、どれいきましょうか。真ん中、そうですね、おすすめどれですか。どれですか。私はですねこの長方形のなんですけれども、はい、グリオットチェリーとホワイトチョコのムース。グリオットチェリーとホワイトチョコのムース、これ美味しいですよね、はい、美味しいですね。これ後藤もおすすめの、はい、真ん中の桜さんにちょっと置いていただいて、これこうやって取ったらいいんですか。そうですね、お皿に移していただいて。慣れないもんですからね、こういうのいいでしょうか、はい、いや全然フォークで大丈夫ですよ。フォークで、はい、いただきます。うん、いやどれもねしつこくないんですよ。そうですね、あのあっさりってわけではないんですけど、あっさりじゃないです全然。でもあれですよ、あのお砂糖とか甘味料は結構入ってるんです。入ってるんですか。でもあの僕もずっと二十数年お菓子やってるんですけど、僕作るお菓子あんま甘くないって言われるんですよ、うんうんうん、でもやっぱそれって多分人が作ってるんで、はい、そのなんか味わいとか優しさが出てくるのかなと思って、そのしつこさとかそういうところもなんかこうやっぱ変わってくるのかなっていう、うんうん、あの配合とかを見るとえこんなにお砂糖入ってるのって思われるんですけども、でも実は食べてみると、ね、いろんなあの素材のそのものをこうしますします、はい、使ってるので、ええ、甘みっていうよりはあの、うん、しつこくなく召し上がれるのかなっていうところがありますね。薄味では決してないんですよ。そうなんですよね、多分砂糖いっぱい使ってらっしゃるからだと思うんですけど、はい、全く薄味じゃなくて、あの音で言えば
音量が少ない、音量が小さいんではなくて音はすごくちゃんと聞こえてくるんです、うん、でもスタッカートみたいに音がトンって切れる感じで、うん、あ甘い、はいおしまいっていう、うんうん、そういう味の、ね、切れ目があるような気がする、うん、あ美味しい。これはもう残せませんよこんなもん基本的に僕が作るお菓子っていうのは、あのいろんなものをごちゃごちゃ入れるのが好きじゃないタイプですので、あの素材のものにもう必要最低限のものしか入れないで、それをあの形にしてお出ししているので、あの真ん中にあの緑のものが挟んであるんですけど、ピスタチオの、はい、スポンジを挟んであるんですけども、まあそういったピスタチオの味も出てこう強調してもらえるような感じで、極力こう素材そのものっていうものがこう味わってもらえるかなっていうのはあるんですけども、あのアイスクリームって食べると口の中で、ま、口の中の温度で溶けて香りがうわって引き立つじゃないですか、はい、それとね似た感じがするんですよ、うんうん、これ決してアイスではないですよ、ですね、でも、はい、食べるとね口の中でふわーってね香りが立ってくるの、不思議、こんなん食べたことないもう二人目くばせして次は和田にこいつを壊せようってやってますけども、この四角いのは何ですか、はい、これはあの見た目何に見えますか、ゼリーとか、これはあのガナッシュ、チョコレートなんですか、ガナッシュ、はい、こんな透明感出るんですか、抹茶と桜のガナッシュで2種類今回ご用意してます、はい、ガナッシュってガナッシュでしょ、ガナッシュです、はい、何言ってんだお前と思ってるかもしれないけどぜひちょっと一口で、はい、行ってみて、じゃあまず抹茶の方のガナッシュを、はい、このまま行ってますよ、はい、うわ、え、こんな柔らかいですか、ガナッシュ。そうですね、あのチョコレートに抹茶を入れて、さらに最初に口どけを良くするために少しバター入ってます、はあ、私もこれ試食の時にすごいびっくりして、あの初めちょっとこう見た目が牛皮っぽい、あ、日本のそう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 、お餅っぽいものだったので、うん、春のアフタヌーンティーセットなので、あ、お餅っぽい食感のものを入れてきてくださったのかなと思って食べたら、もうとろけるようなすごい甘さで、あ、これはすごい、こう見た目と一口口に入れた時のイメージのこの転換がすごいなと思いまして、ガナッシュってもっとしっかりしてて、で押しつぶして食べて、で口の中にいつまでもべったりくっついて残ってるっていうイメージがあるんです、これふわっと消えますね。そうですね、もうバターも入ってます、もう本当生チョコというか、もう口当たりのいい感じには仕上げてありますね。そう、見た目もね、あの透明感があるんですよ、はい、特にこのピンクの方、うん、この柔らかさなのに崩れずに、はい、崩れませんね。そうなんですよ、多分僕これガナッシュって言われなきゃ分かんない。そうですよね、はい、うまいなうまいな、もうふわっと桜の香りが多分します。あの桜のお菓子って苦手な方もいらっしゃると思うんですよ、はい、桜の塩漬けのイメージがあって、うんうんうん、でもね、あのしょっぱさとかではなくって、本当に桜の風味がするっていう感じ、ね、はい、うわ、さらに最上段へ進みます、はい、糖を攻略していきますよ。そうですね、お好きなものを言ってみてください。エクレアでしょう、はい、あ、可愛らしい桜の花びらがね上に乗っかってるの、まあ、チョコレートでできてるのが、うん、あ、こんなちっちゃいのに生地がすごいしっかりしてる、はい、あのエクレアはもうニューグランドも人気商品の一つ でそのエクレアと、うん、あとシュクリームというのはニューグランドいろいろとやっぱり美味しいって言っていただいてるので、はい、そのどちらかはちょっと必ず採用したいなっていうのがありまして、ちっちゃくしてこのニューグランドらしさというものをそのエクレアで表現してみようかなって。簡単にちっちゃくしてっておっしゃいましたけど、小指サイズですよ、はい、大人の、ね、小指人差し指くらいの、でも簡単にちっちゃくできないでしょ。そうですね、あの絞りもそうですし、サイズ感も違うので焼き時間とかも変わってくるので。ですよね、はい、まあ、そこはもう長年培ったその温度管理とかで、その焼き方とか焼き具合というのが調節してるんですけども、やっぱプロすげえこのグラスに、はい、はい、ショットグラスに入ってミニパフェですね。ミニパフェ、はい、
可愛らしい。何層に分かれてんのこれ。4層ですね。4層、はい、ぜひこう層を楽しむように、はい、こう縦にスプーンを入れていただいて、もう全層を一気に、そうですね、はい、上にね桜の色のフレークが乗っかってる、はい、一番上のフレークはあのクレープの皮を乾燥させたものですね。クレープの皮、はい、じゃあいただきます。ん、小豆、うん、小豆が来る、はい、小豆と小豆の真ん中抹茶なんですけど、抹茶のスポンジが入ってますね、うん、あ、来る。で生クリームとそのフレークの味わいですね。これはね4層一気がおすすめです。確かに、あ、4層一気美味しいですよね。これ横山さんいいことしてもらって、うん、これ私一番好きなんですよ。これ私結構無限にいける感じですね、うん、あの上のフレークがシャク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 言って楽しいです、はい、口の中。抹茶のスポンジがすごく、うん、あの影の主役といいますか、うん、いい感じなんですね。そうですね、あの味のこう下支えをしてくれる感じがする、はい、ちょっとその抹茶の、実はその抹茶のスポンジのところのスポンジがすごいいい仕事をしてるんですけど、あのすごいこだわってます。そこはどのようなこだわりが。普通のスポンジですとあのちょっとザラザラするような食感とかっていうイメージがあるんですけども、うんうんうん、あのロール生地っていう生地を使ってるんですけども、蜂蜜を入れたりとかして少しこうふっくら滑らかにした状態のスポンジを今回そこに入れ込んでます。ザラつきはね一切ないです、はい、だってもう食べ終わっちゃうもん。いや、おいしい。なーに、これはうまい。そして紅茶ですよ。あの後藤さんもうこの道入られて何十年なんですか。僕は今年で26年目になりますね。26年目、はい、なぜこのパティシエと言っていいんですか、はい、こういったお菓子作りの職人さんになろうと思われたんですか。あの僕の経歴言うとちょっとね笑っちゃうんですけど、もともとあのお菓子の世界には全く興味ない人間だったんですよ、はい、それがなぜ、調理はあの調理人になろうと思ってたんですけども、はい、たまたまあの仲良くしていただいた方がお菓子の先輩で、はい、その方がよく遊びにも飲みにもいろいろ連れてっていただいたんですけど、そこでお菓子屋になれよお菓子屋になれよずっと誘っていただいて洗脳されちゃったわけですね。洗脳されましたね。お菓子屋になれって、はい、で楽しいから来いよ。でその当時まだそこまで僕も深くは考えてなかったので、そこで初めて、あ、いいですね、じゃあお菓子屋さんになりますって言ってからこの業界に入ったので、本当ゼロからのスタートだったのですごい大変でしたけど、でものめり込むとこの業界はやっぱり奥が深いっていうか、もう一つ素材一つ取ってもなんかそれをどう生かすかとかっていうところでのなんかこう魅力ですかね、そこにどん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 ハマっていって、で最終的にあこの業界でずっとやっていこうって思ったのが、当時いたあの親方というか方にあの教わったのが、子供たちにお菓子教室を開いてるあの職場だったんですけども、その時にお子さんたちに向けて、あのじゃあ今日は皆さんで魔法使いになりましょうって、魔法使い、あ、何だろう、何の話してんだろうって最初思ったんですけど、その理由があの料理はあのお肉も魚も形あるものに味塩胡椒して美味しくするのが料理だよねって、でもお菓子は形のないものを形にして美味しくするんだよって、だから君たちは魔法使いなんだよって話を聞いた時に、あ、この魔法使いになりたいなっていうのが本当お菓子屋さん目指そうっていうきっかけの一つにもなったかもしれないですね。僕は確かにそうだ、他のお料理って素材をそのまま使ったり、ね、素材が分かりますよね、はい、分かります。確かにこねたり練ったり、はい、そうですね、やりたりして元のもの分かんなくなりますもん ね、 ね、お菓子って、はい、もう材料を集めてそれをいろんな作業を経てこういう一つの形にしていくっていう、それはあの僕、君たちは魔法使いなんだよって言ったあの上司の言葉にすごくこのお菓子の魅力に引き込まれた一つのきっかけでもありますね。確かに魔法使いだ、はい、いや今日ね魔法さんざっぱら味わいました。ありがとうございます。今日
これさ、魔法使いとか魔導士ですよ、もう。もう完全に僕魔法にやられましたから、皆さんもですねぜひ行っていただいて、後藤さん渾身のスイーツをですね味わっていただきたいんですが、残念なお知らせがありまして、私が今日いただきました春のアフタヌーンティーセットは4月いっぱいで終わりなんですね。配信からもう数日しかないんですね。なんていう風に自慢しようと思ったらですね、横山さんから5月になったらバラのアフタヌーンティーセットってやりますよっていうのをねさっき聞きまして、バラのアフタヌーンティーセットって何ですかそれは。はい、こちらはですねバラをテーマにアフタヌーンティーセットをご用意するんですけれども、はいはい、あの3段のティースタンド、ティースタンドの中に、あの9つのバラの、あの、はい、ローズウォーターというあの、はい、素材を入れたスイーツを入れるんですけれども、はい、ローズウォーター、はいはい、あのすごく香りがローズの香りなんですけれども、はい、で見た目もあの赤ですとかピンクですとか、はい、でしかもですねこのスタッフの思いを今回は込めさせていただいたんですが、はい、あの9つのスイーツ、まあ、つまりは9本のバラの花の言葉が、はい、あのいつもあなたを思っていますという花言葉なんですね。そうなんですか、はい、であの、まあ、ホテルといたしましては、はい、このこういったコロナの状況の中で、あのお客様のことはいつも常に思っていますという気持ちを伝えたかった部分がありまして、はい、花言葉をちょっと思いを乗せさせていただいたアイテムになっております。あ、やばい泣きそう僕今。であの高価な香りだと思うんですね。すごくあの品のあるローズの香りというのはすごく優雅な気持ちにさせてくれますし、はいはい、でさらにはあのお口で感じるそういった優雅な時間プラス、先ほど冒頭で紹介をさせていただきましたこのテラスから見える庭園ですね、はい、本館の中庭なんですけれども、こちら通常は赤と緑とあとは噴水の白のお色の3色のトーンなんですけれども、はい、5月1日から31日までの提供期間はこちらにバラのお花と色とりどりのお花を入れまして、バラと緑の庭園を同時開催させていただきまして、はい、はい、あの皆さんもお待ちするようなプロモーションとなっております。じゃあ目でも、はい、舌でも、はい、鼻でも、はい、全部で味わえちゃうの。もう全身五感で、ね、五感で、はい、だって今ですらすごく綺麗ですよ中庭。ここにバラの花が来ちゃうんですか。そうですね、あの5月は特にあの横浜市のお花であるバラというのは山下公園でもすごく綺麗に咲き誇るシーズンでして、であの横浜市が開催しますあの横浜のガーデンネックレス2021というイベントも連携させていただいておりまして、ガーデンネックレス、はい、あの横浜中があのお花いっぱいになる時期なんですけれども、ニューグランドプラス山下公園でも本当に綺麗なバラが咲きますので、あのお召し上がりになった後少しちょっとこう足を伸ばしていただいても素敵かと思います。ああそうですか、はい、今日それはダメなんですよね。まだバラはちょっと始まってないね、はい、そうか、今そこにお写真があるのがそんな感じですかね、はい、皆様ホームページでぜひご覧ください。あうわ、あもうこれもまた細かい綺麗なのがマカロン赤い、はい、そうですか、いや本当に美味しかったです。あのバラをこう食べるっていう印象って皆様あまりないかと思うんですけれども、はい、うん、それこそ後藤が魔法をかけてくれたなっていう感じがすごく今横山さんさらっと美味しかったですって言いましたけど召し上がったんですか。もう、はいはい、あの先日試食させていただきました。そうですか、はい、美味しかったです。リスナーさんたちいいだろうって僕言おうと思ったんですけど、いいな。あの後藤が作るスイーツって、はい、あのよく後藤が常に言ってるんですけれども、はい、あの人を笑顔にするスイーツっていうのは、はい、笑顔の人が作るんだよっていうふうに後藤も言ってまして、はい、あの目の前で今日すごくありがたい機会だなと思ったんですけど、やっぱり、はい、あのパティシエは作ったものを、はい、あの食べてる方のお姿ってなかなか見れないの で、ね、今日目の前で和田さんが笑顔で食べてくださってる姿を後藤が見ることができて、はい、あの本当に今日良い機会だったな。しまった責任重大だった。はい、でこれをまたあのうちのスタッフの子たちに、はい、こんな感じで召し上がってたよって言うと、それがまた若い子たちのモチベーションで、はい、つながりますね。とても広がりのある味で、ひとし何笑ってるんですか。だって若い子たちに言うんでしょ。だったらちょっと
でも、もう無理ですよ、あのカッコつけんの、うん、いや、かっこよく、ね、召し上がる方もいらっしゃると思うんです、うん、あ、美味しいねなんて言ってカップルでいらっしゃったりね、まあ素敵なおじさま方が、もうそれはできませんので、本音で言いますよ、これうめえですよ、ありがとうございます。はあ、もうね、さっきね、僕一口食べるごとにね、後藤さんはにっこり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 してるからね、まあ、よっぽどおかしいんだろうな。違います。やっぱり食べてる姿見たりすると嬉しい。そうですね、嬉しいですね。あの、直接こうお客様からのお言葉ってなかなかいただく機会がないんですけども、そうですね、はい、でもこれを目の前で召し上がっていただいて、その笑顔を見るのが僕のなんか趣味みたいな感じにもなってしまうんですけど、だからね、スタッフの方にね、美味しかったよって伝えてもらったらいいですよね、うん、お伝えいただけるらしいので、うん、そうですね、はい、あの、ぜひぜひ、あの、紅茶を交換したり、はい、うん、飲み会するタイミングでスタッフと接する機会ってすごく、アフタヌーンティーセットって多いと思うんですね、はい、あの、普通のお食事ですと、サービスが終わった後そこまでテーブルにお邪魔する機会ってないと思うんですけれども、うん、アフタヌーンティーセットをたしなむときってスタッフとすごく関わるタイミングが数回あるかと思いますので、うんうん、そういったときに少し、あの、感想など言っていただけると、うん、あの、後藤の耳にも入ると思いますので、うん、そうですね、アフタヌーンティーセットってお友達とおしゃべりしながらとか、うんうん、取ることが多いと思うので、そこにちょこっとスタッフの方が加わったり、はい、一言おいしいって言ってみたり、これ何ですかって言ってみたりすると、うんうん、ね、あ、これこうやって作ってんだとか、こんなもの入ってんだっていうと面白いですもん、また深みが、ね、広がりが出ますので、ぜひともいらしていただいて、じゃあもしよろしければ後藤さんからですね、はい、聞いてる方々にメッセージなんかをいただいてもよろしいでしょうか。俺こんな風にして作ってるんだぜでも結構ですし、あの、そうですね、あの、ニューグランドのスタッフは本当和気あいあいに今作ってます、うん、それは僕がここにニューグランドに来てから、あの、スタッフには常々言うのは、やっぱり笑顔で物を作るのは、やっぱり物を食べていただく方にもやっぱりそれ伝わるよって話をしてるので、うんうんうん、いつも目つり上げて、うん、なんかこう厳しい表情で作ってるものっていうのは、やっぱり、まあ、僕は美味しくないっていう言い方はしないんですけども、うん、まあ、ちょっとそれも伝わるよって話なので、常々、あの、若い子たちにはそういうことを言ってるんで、あの、来ていただいて、このアフタヌーンティーがこの、うん、スタッフがどんな気持ちで作ってるのかなっていうのも、うん、あの、感じてもらいながら、あの、ぜひこのお店で、あの、ラテラスで召し上がっていただきたいなっていうのを皆様にお伝えしたいなってところですかね。ありがとうございます、はい、いいお話を聞けました。今日は横浜のホテルニューグランドさんラテラスにお邪魔いたしまして、後藤さんと横山さんにお話を伺いました。お二方ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。後藤さん、ごちそうさまです。とんでもございません。はい、そういうわけで、お聞きいただきましたけれども、うん、聞きましたけども、怒ってます？うん、だって想像できちゃったんだもん。怒ってますか？僕もね、怒ってるんですよ。うん、だって本編の中で言ってましたけど、うん、言ってましたけど、あのね、うん、春のアフタヌーンティーセット春アフは4月30日までなんですよ。うん、ね、でね、うん、ね、だって横山さんね、すっとね、うん、5月からはこちらですって言ってね、写真出してくんのよ、あの人、うん、そう、いい仕事したと思った。僕はね、下平さんにね、どうですか、これはもう食べられないんですよなんてね、うん、言おうと思ったの。うん、いいでしょ、さらに上のところからね、5月からはこれですよなんて言ってね、うん、横山さん、グッジョブ。バラのアフタヌーンティーセットですって。そう、それもすごく気になったの。これもね、略してバラアフって呼んでたりするの。絶対可愛いでしょ、あれ。可愛いですよ。そしてね、下平さん。はい。もうね、横山さんはね、我々のことがよくわかってらっしゃる。はい。写真もらってきちゃったもん。え？バラアフの。お送りしますよ。はい、これ。はい、はい。わー、もう、かわいい！メルヘンというか、ディズニープリンセスしか食べちゃいけないやつでしょ、これ。かわい
うわこれは本当行きたい。もうね、ね、あの本編インタビューの中でも話してましたけども、うん、バラをモチーフにしてね、うん、その頃はね、なんか横浜中がねバラなんですって。はいはいはい。なのでね、ここにさらにね、うん、お庭が素敵なわけですよ、中庭が、うんうんうん、中庭にねバラがね咲き誇るんですって。いいな。それをね、いいな、最後の最後にね横山さんは言うわけ。はい。そしてね、作っていただいたねエグゼクティブペストリーシェフ、はい、後藤さん、はい、にっこり微笑みながらね、美味しいですよってそりゃ美味しいですよもうね、後藤さん見てるだけで本当美味しそうだから、ね、本当にあの輪郭がね全部丸でできてるの、うんうん、お顔もふくよかで丸っこいし、うんうんうん、でお腹もぽっこりして、もうほんと、ああこの人、もうこの人から美味しい味がしそうっていうような感じ。あ、もう僕行かざるを得ないものこれかわいい。なんかスコーンも変わってますよね。スコーンもね、その時々に合わせて変わるわけですよ、うんうんうん、いいでしょう。バラ入ってそう。そう、いろんなチョコとかもね、バラ色だったりしてね、うん、で全部がピンクとか赤ではないんですよね。うんうんうん。ところどころにね、緑とかね使われててね、これがいいわけ。そしてね、あ、そうそう、あのね、紅茶、紅茶、うん、あの本編インタビューの方でね、あの漏れちゃってましたけども、はい、この時の紅茶はね、はい、特別にマリー・アントワネットっていう紅茶なんですって。マリー・アントワネット、あ、ご存知？はい、合いそうですか、バラに。うん、とっても良さそう。そうなのか、僕知らないんだ。その知らない人間がね、こんなものを食べさせられてるかと思うとね、腹渡が煮えくり返ると思いますけれども。うん。これは僕また行く。いや、番組収録と関係なく。うん、そうね。だって以前ね、ドリアだナポリタンだっていただいた後に、その前にも行ってるんですよ、はい、僕。うんうん、そうですね。前に行って、美味しいからって言って、で、ね、インタビュー受けていただいて、うん、その、うん、一週間後どころかね、四日後ぐらいにもう一回行きましたからね。本当に。もう、虜どころじゃないですよ。取り憑かれてます。全くですよ。だこれはね、バラアフをね、はい。多分に行くわけですよ、僕はこれ。うん。もう、もちろんあの、注文するとき、注文っていう言い方がどうだと思うよ。オーダーね。オーダーするときに、バラアフって言いますから、僕。あ、これ、5月ですよね。5月なんですね。5月の1日から始まるんですね。お母様と一緒に行って、あ、母の日の最高プレゼントとか、ママ泣いちゃう。そう、それはいいよ。ね。それ最高。うん。ほんでお母さんにさ、ね、いつもありがとうなんつって、これ食べさせて、うん、で帰りがけに何か買ってもらえばいいの。そんな、そうすれば財布の紐も緩むでしょうよ。なんていい子に育ったうちの子はって言って。でも絶対喜ぶと思う。喜ぶと思う。うん。ね、多分ね、そういう風にして喜んでる姿を見るのもね、スタッフの方々きっと好きなんですよ。はい、うん。だからね、あのシェフの方、後藤さんもおっしゃってましたけども、うん、なかなか直接見る機会っていうのはないので、はいはい。またほら、店長はバカみたいに喜んで食べるでしょ。本当美味しそうに食べますからね。もうね、演技とかは無理なので、役者さんじゃないのでね、うん、本音が出ちゃうんですよ。うん、だから食べて美味しいとクックックって笑ってしまうと、そね、あのまだ後藤さん出る前からね、ちょっと音声がね、はい、漏れて入ってるの。あの僕が食べてる様子見て、面白いなこいつって言って。その後もね、嬉しそうにしてね、見ててくれてね。うん。でね、そうそう、また僕行きますけれども、はい。ドリアとかナポリタンとかもまた食べに行こうと思うんですが、はい。今ね、うん、ドリアとかナポリタンとか、それからね、またハンバーグステーキなんかを、僕が取材に行かせていただいたフェニックスルーム。はい。チャップリンとかね、ベーブルースなんかもここで食べたんじゃないかなっていう特別な部屋。うん、うん、うん。あそこでね、食べることできるんですって。へぇー。これ、普段はそういうのではあんまり入れないんじゃないのかなぁ。そこでドリアとナポリタンとハンバーグ、まあ3食食べる人はいないと思うけれども、店長以外で。ね。ね、本当に食べましたねって言われましたからね。食べますよ。で、そのフェニックスルームでも特別に今お食事ができるそうなので、うんうん、これもぜひとも行っていただいて。
ねえ、またね、本当スタッフの方々、いい方々で、その時、うん、この間のね、そのアフタヌーンティーセットをいただきに行った時には、はい、帰りにね、あ、じゃあ、うさがみ多分いますのでって言って、横山さんがね、うさがみ料理長のもとにね、連れてってくれたの。はい。で、厨房とかではないんですよ。はいはいはい。このね、フェニックスルームでお食事できますよっていう、もう多分ね、うんうん、まだやり始めたばっかりじゃなかったのかな。で、そこで入り口のところでね、うさがみ料理長が立って、こちらですとか、お客様とね、お話をしたりっていうのをやってて、で、こっちにいると思いますんでって連れてってくれたらね、うさがみさんがまたね、階段の上から、はい。ね、本館の素敵な階段の上からにっこりしながらね、うんうん、あ、和田さんって言ってね、降りてきてくださるの、わざわざ、うん、で。それだけじゃなくってね、ザ・カフェのスタッフの方。はい。ね、最初僕食べに行って、で、あ、とっても美味しいんで、できれば、取り継いでいただいて、うんうんうん、話伺いたいんですが、って言って名刺をお渡ししてきたんですね、はいはい。で、その方まだね、2年目とか3年目の若い方だそうなんですよ。うんうん、はい。そしたらね、この間行ってきた時にも、たまたまカフェの前僕通りかかったら、あ、和田様って言って、出てきてくれるの。え、その時一回しか会ってないのよ、僕。わ、すごい。あ、和田様、またいらしていただいて、あ、もうすいません、こちらこそなんていう感じ。うんうん。もうね、体をくの字に、いや、くのよ、もうつの字ぐらいにしてね。お辞儀ですよ、もう。ね、そういうね、ところの一個一個のね、はい、そういう思いやりというか、うん、ね、ホスピタリティがね、あ、またここ来たいな、なんて思わせてくれると思うんですよ。はい、ね、なんていうところで、美味しい美味しいアフタヌーンティーセットをいただいてきましたんで、また行きます。はい。はい。ぜひ、リスナーの皆さんもまた、うんうん、ね。次から次へと行きますからね。もう、全レストラン制覇を目論んでますから。おすごいな。でまたね、いらっしゃったらばこちらにもメールいただいて、はい、ね、こんなエピソードがありましたとかね、そういったのも寄せいただけるとありがたいですね。バラのアフタヌーンティーセットの感想を聞きたいです、私。あ、もう誰よりも早く僕が言ってきますね。で、皆様から、羨ましすぎるからな、皆様からメールいただきましたらば、全文そのままとかっていうのはね、ちょっとどうかなと思いますので、はい、あ、こんなご意見があったんですよとか、こんな方がいらっしゃったんですっていう風にして、また横山さんの方に伝えたいなとも思っておりますので、はい、こちら経緯で横山さんへでもいいですよ。あ、はいはい、もちろんもちろん。横山さんへとかね、宇佐上料理長へとか、はい、お父さんへと。はい、うん、ね、こういうのも報道ですから、届きますからね、ね、直接届けますよ、うん、ね、はい、皆さんのご意見を待ってます。じゃあそのための、ね、メールアドレス等を下平さんからお願いします。はい、この番組そんな雑貨店は毎週水曜日の配信です。番組では皆様からのメールをお待ちしております。メールアドレスは雑貨 @0438.jp、zakk@0438.jp です。そんないと名の付く番組は他にも、そんなことないっしょ、そんない理科の時間 B、そんない美術の時間と3番組あります。そんないプロジェクトというフレンズでお送りしております。そんないプロジェクトの各番組は audiobook.jp から有料配信も行っています。有料配信版には通常の配信に加えて、ここでしか聞けないおまけ音声がついておりますので、ご興味ある方はぜひ登録してお聞きください。そんないプロジェクトのホームページからも各番組や過去に配信していた番組をお聞きいただけます。ホームページアドレスはそんない .com、sonnai.com となっています。また、ツイッターや YouTube もやっていますので、そちらの方はそんない P で検索してみてください。はい、ありがとうございました。はい。じゃあ、この後はですね、うん、まあ、いつものごとくと言いますか、はい、無料版有料版共通で、まずは無料版だけですかね、はい、おまけがつきます、うん、有料版はですね、有料版が終わってからになるのかな、ね、はい、広報横山さん、うん、もうすっかりですね、そんな雑貨店に馴染んでくださって、はい、だいぶ前のめりです。ほう、だいぶ前のめりな横山さんの様子、うん、またね、横山さんね可愛らしいのよ。あのね、ちょっと調子に乗りすぎちゃったかもとかね、ね、反省なさってます。そんなことは全くないです。ですが、非常に前のめりで、そんな雑貨店に取り組んでくれている様子がおまけにつきます。やめてって言うかもしれませんけれども、カットなんかしませんよ、横山さん。ね、そういったのを伝えていくのも我々ね、報道番組の務めですから。そしてですね、有料版。はい。こ
ちらはですね、エグゼクティブペストリーシェフの、うん、ほら言い慣れないね。パティシエの後藤さんから聞いたですね、はい、美味しいスイーツ屋さんの見分け方、お、これを見ると分かるよっていうのをですね、だって本職の方はそう言うんだもん、はいはいはい、それはそうでしょうよと、うんうん、いうのをですね聞いてきましたし、それからですね、はい、もうさらなるリラックストーク、ほう、さらなる本音トーク、これがですね炸裂しますので、ぜひともお楽しみになってください。そして、はい、横山さんから下平さんへのメッセージもあります。え、これはですね、配信日になるまで下平さん聞けません。横山さんから下平さんへの直メッセージがございますので、はい、それも皆さんゆる版の方ではお楽しみなさってください。え、みんなと共有するの？そうですね。ぜひともお楽しみなさってください。はい、それではそんな雑貨店無料版の方は今週はここからで閉店のお時間にしたいと思います。そんな雑貨店、お送りいたしましたのは和田と下平でした。それではまたのご来店をお待ちしております。待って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 、もう横山さん前のめり、もうすっかりそんな雑貨店やる気になってますね。はい、やりますよ。はい、いやー、そういうわけでラテラスさんで、はい、アフタヌーンティーセットをいただきましてごちそうさまでした。ありがとうございました。もうね、本当に美味しいの、もうびっくりするぐらい美味しい。もうとにかく来て皆さんね、横山さんで、はい、さらにですね、ラ・テラスさんから見える中庭って言っていいんですか、ここは。そうですね、本館の中庭でございます。本館中庭、先ほどお話にもありましたけれども、噴水がこれヨーロッパから取り寄せたという。そうですね、イタリアから購入したものでございます。近くで見ましょうよ。はい、あ、天使がいる。はい、大きな魚を抱えているんですね。いいですよね、こう周りにベンチがあるので、おかけになられてる方もいますし、はい、あの小さなお子様は噴水の周りを走り回ったりしていて、うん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 、あの週末はすごく和やかな雰囲気でございます。召し上がっていただいた後ですね、はい、ここでこう一服していただく、ね、こうまったりしていただくなんて最高じゃないですか。そうですね。あ、なんかはい、撮影ポイントあるんですか？あ、そうなんです。あの写真を撮影するのに、あの頼みたいのにホテルのスタッフがいないなっていうお困りのお客様のために、あの撮影用のカメラスタンドを用意してますので。なるほど、はい、頼まなくても素敵なお写真残せます。これはあのじゃあ、はい、ぼっちでも大丈夫と。ぼっちでも大丈夫です。そうですね、和田のようにですね、ぼっちに優しい仕組み。はい、あの大丈夫です。これあれ、はい、あの植え込みの中に、あ、はい、イルミネーションがありまして、はいはいはい、日没、あの日が暮れてまいりますと、ちらちらとこうきらめく明かりが灯り始めまして、はい、イルミネーションが点灯いたします。へえ、いや、これからの季節最高ですね。そうですね、あの5月のバラのシーズンには赤い、普段は赤いお花オンリーなんですけれども、はい、色とりどりのお花とバラで、あのより一層華やかに演出いたします。今ですね、我々はですね、馬鹿正直にこう噴水の周りを散歩してます普通は一箇所に泊まって収録するんじゃないかと思いますけど、我々正直なもんですから、はい、ぐるぐると回りながら一周回っておりますやってますけども、はい、いや、もう本当に今とっても暖かいし、はい、いい季節になっていくし、で夕暮れ迫るときにはイルミネーション、はい、さようでございます。ホテルのレストランたちの明かりも灯って。そうですね、最高の雰囲気だ、ここ、はい、テラスの対面にはイタリアンのレストランもございますので、はい、いいですね。もうヨーロッパの街角のような。そうですね、感じですね。うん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 。そしてぼっちにも優しいと。はい
自信を持って来ていただいて、はい、ぼっちも大歓迎、もちろんカップルもご家族もと、はい、来ていただければと思っておりますので、はい、じゃあですね、あの前回、お約束しました通りまた来ちゃいましたね私。はい、ありがとうございます、もちろんまた来ますので、はい、だって報道っていう部門になんかメーリングリスト入れちゃったんでしょ、そんな雑貨店を、ね、あの相方のですね下平さんがえって言ってましたよ、報道ですかと何うっかりうっかりみたいな仕草してるんですか横山さん、ね、伝わらないと思っても私音声で伝えていきますよ今、横山さんはね頭を軽く叩きながらうっかりうっかりみたいなことやってるんですよ、もう我々報道ということで、はい、しっかりあのそんな雑貨店聞いていただいた方が足を運んでくださってるという情報をキャッチしておりますので、私にとって和田様は報道関係者様でございますのでありがとうございます、はい、今汽笛が、はい、ただいま正午12時でございます、横浜からお届けいたしました、閉めましたね完全に はい、横浜からお届けしました、はい、ありがとうございました、皆様ありがとうございましたすっかり横山さんが番組仕切るようになっちゃった。